イタリアのスターサイケボン、トロレベルデューレ、揚げ麺に粉末スープがついています。麺は格段麺で意外に重量感がある反面、ややもっさりとした食感です。スープは透明感があり、洋風のチキンコンソメ味です。細かなパセリが入っており、またわずかですがセロリや生姜の香りもします。胡椒や唐辛子の刺激がほとんどありません。脂っ気の少ないスープですが、味や香りは決して単調ではありません。このパッケージを見たときに、スペインのガリナ・ブランカによるヤテコモをすぐに思い出しました。どちらも日本の味の素が関与しているみたいで、多分味の素のポーランド工場で生産されたものだと思います。とはいえ、あまり日本とかアジア的な要素は少なく、ヨーロッパ向けに味を作っているように感じました。